じゃあ、まず馬ですね。じゃあ、ギルナラからお願いします。あ、2回です。お願いします。at, at, ウイグル語、at、at, at, ot, ot, モンゴル語お願いします。mar, mar, これは似てますか？似てないですか？似てないですね。確かにちょっとに、似てないですね。はい。最後の文字だけ似てますね。そうそう、mar, あって終わってる。mar, マール。mar, マール。まあ、似てないよね。mar, 似てない。似てないでいいですか？アイベックさん似て、ないですね。はい。わかりました。似てないです。似てないです。似てないです。すみません。似てないです。はい。じゃあ次いきます。牛。inek, inek, sığır, sığır, はい。ウイグル語、イネク、スエル。おい、すいタタール語。sığır, sığır, uhur, uhur, にウフルにとスール似てますか？ちょっと似ちょってます。と似てる。似てるね。sığır, 似てる？ sığır, 似てるとは言えないですね。言えない。似てない。似てない。似てないにしますね。そしたら。はい、次いきます。次、羊。トルコ語。koyun, koyun, ウイグル語。ホイ。ホイ。キルギス語。ぽい、ぽい。タタール語。sorak, sorak, hon, hon, でも発音的に似てますね。で、モンゴル語は本ですか？本。hon。鼻から本。抜けます。hon、本。hon、本。ファインでおー、すか？ファインファ hon、インです。はい。hon。トルコ語のこういうに似てますよね。こういう。そうですね。あ う H、ん。H、X の発音は結構、破殺音ではい。というそことに近くうん。なります。う。ウイ hon。グル語、キルギス語は、パって奥から出すなことなので、パですね。そう。うん。で、ただ、タタール語だけちょっと違うんですよね。ちょっと違うタターぞ。ル語サル。ソラ、多分そうですね。ソラって黄色ああ、うん。ヒーローですね。かサル。らかな。来てるかなっはい。ていう。そうです。ね。ソラか。じゃあ、これはチュルク諸語とモンゴル語は似てる。なんとなく似てる。どっちですかね？そう。なんとなく似てる。なんとなくなんとな似てるく似てる。にします。はい。はい。じゃあ、次、家畜。トルコ語。mal, mal, ウイグル語。マウ、マウ。マウ、マウ。タタール語。tırlık, tırlık, mol, mol. モンゴル語。ます、ます。よく似てる。よく似てるね。よく似てるですね。一緒。一緒。mal ですね。まあ、でも mal。なんかそうですね。強いモンですよね。ゴル語は、はい。L の発音も結構強く発音します。マウ。硬いそうですね。感じですね。結構そうですね。硬い感じで発音を。そうですね。私はモンゴル国、内モンゴルというか、はい。中国のモンゴルではなくて、モンゴル国はい。でモンゴル語を勉強したんですけれども、結構硬い発音をしている印象を受けます。うーん。でも、マウは一緒なのね。うん。家一緒です。畜。トうん。ルコでもmal ですか？トルコ語もあるでしょ？マウ。じゃあ次、トラ。kaplan, kaplan, ヨルバス。ヨルバス。ジョーボルス、ジョーボルス。yulbarız, yulbarız. バル、バル。バルか。うん。ヨルバル似てない。スのバルだけ一緒、抜けた感じですね。ヨルバルそう。ス。似てる？でも、バルスじゃあ、の、バルス。そうですね。バルス。バルス、だからに、似てる。なんとなく似てるにしますね。そしたら。はい。バルス。でバルス、似てる、バルスはまた違似てる。う動物になっちゃうんです。バルスいろいろあるんですけどね。うん、バルスはどうしましょう。まあ、ごめんなさい。なんとなく似てるにしちゃいます。あ、はい。そうします。これでいきます。はい。次、ライオン、Aslan, aslan, シール、シール、アルスタン、アルスタン。orslan, orslan.
アルスラン、アルスラン。おー、似てます。そっくりですね、これね。これ似てるにします。すごい。ウイグル語のシルは、ペルシャ語から来てる。うん獅子も、獅子もそうかもしれないですけど。うんです。はい。獅子。獅子もシールですもんね。次、うさぎ、Tavşan, tavşan. トシカン、トシカン。コヨン、コヨン。Kuyan, kuyan. 当然、当然。うんなんか、ちょっと、tavşan ちょっとだと違いますね。ちょっと違う。う。これは似てないにしましょうか。でないです似てないですね。ね。はいトゥーだもんな。はい、じゃあ次。リス、リス。Sincap, sincap. ティーン、ティーン。ページパン、ページパン。Tiyen, tiyen. ヘルム、ヘルム。似てないね。違いますね。似てないね。似てない。似てないですないですね。ね。なかなか一致しないですね。次。キツネ、Tilki, tilki. ピュルケ、ピュルケ。トゥルク、トゥルク。Tülkü, tülkü. お肉、お肉。なんか、似てないね。似てない、似てな似てないい。トルコ語のなんか、出ないですね。あ、いなんか、牛の稲木に似てますね。稲木。ああ、稲木。はいでも全然形違うもんな、キツネとな。そうですね。違いますね。違いますね。geyik, geyik. ボガ、ボガ。キイ、キイ。キイ、ボゴ、ボゴ。Blon, blon. トナカイがサーボク、サーボク。鹿の場合はボクだけです。ボガ。あは発音しないですね。ボガとは言わないですね。ボガ。サーボク。ボガとボクは似てる似てね。るね。似てる。トルコ語のボガ。そうこれあ似てるにします。なんとなく似てるにします。似似てると思います。似てる。じゃあ似てる一票。猫。Kedi, kedi. ムスク、ムスク。ムシュ、ムシュ。Psi, psi. Meşe, meşe. モール、モール。まあ、似てないですね。似てないですね。違いますまあ、猫は後からね、来たから、結構。あとトルコ語もなんとか違いますね。トルコ語 KD はもうキャットですわ。あ、KD。うん。KD は。コット。うんだから、多分モンゴル語は中国語の魔王に近いんじゃないですか。ああ、そういうことか。まあ、ですね。私は思ったんですけど、どうでしょう。かもしれないですね。まあ、鳴き声かもしれない。もう、ああ、あ、そう、モルモル。そうか。なるほど。鳴き声。かもしれないですね。面白い説がいっぱい。じゃあ、呼ぶときもね、プスプス。プスプうんス。タタール人は猫を呼ぶときにプスプスプスって言うんですね。プスプスプス。うんそれで、だからペス。プスプスそう。うんあとヨロシエ人は、クスクスクス。ああ、教えてください。キサ。キリストは、プシュプシュプシュですね。ああ、一緒。タタロ語と一緒ですね。プスプス。あ、そうですか。似てます。似てます。次、ラクダ。デベ、デベ。トゥゲ、トゥゲ。トゥ、トゥ、デュエ、デュエ。てめえ、てめえ。ちょっと似てるキリギリスのトゥーと似てるちょっと、なんとなく似てるでいいですかなんとなく似てまはいす。なんとなく似てる一票ですね。はい。そうですね。面取りいきます。タウク、タウク。トフ、トフ。ト、ト、タワク、タワク。ヘア、ヘア、ヘア、タヒアなんですかタヒア、タヒア、タヒア。タヒア。タフィアです。タヒア。
タヒヤ。ちょっと似てないかな。タちょっと違いヒヤ。ますかね。手で始まるの一緒だけど、似そうでてない。すね。半分、ちょっ半と分。ちょっ半分と無理やり。半分。じゃあ、なんとなく似てるにします？言わないとわからない。わかんないですよね。うん似てないにしましょなんとなく。う。なんとなくにします。はいただ似てるにします始まる。か。はい、なんとなく。なんとなく似てるですね。なるほど。はい。次、オンドリ。ホロス、ホロス。ホラス、ホラス。コロス、コロス。エテシ、エテシ。アザルハンタヒヤ。アザルハンタヒヤ。うんモンゴル語はオンドリ、メンドリを区別しないんですかね。区別はすると思うんですけど、その鶏肉をそんなに昔から伝統的に食べていたわけではないと思うので、そういうこと。そのなんか私もこんなアザラカンタヒヤって言葉にしたこともなんか言葉はあるんですけど、その普通のオスの鳥っていう言い方、エルタヒヤという言い方をしている、その Google を見るとしている、検索結果も結構あって、なかなかアザラカンタヒヤともなかなか言わないかもしれないですね。なるほど。はい、食文化ともしかしたら、はい、そう関係がですよね。あって、なのかなと思ってました。これホロスとタブクはチュルク諸語で分けるんですけど、タタール語だけ音取りがなんかアテシっていう。ちょっと違うアね。テチ、ちょっと違う。トルコ語で、アテシがあります。炎火の意味。トサカが火みたいになってるか、炎みたいな形してるから、アテシじゃないかなって我々は言ってるんですけど、わからないでまあ、これす。面白いですね。これはわからないです。じゃあ次、鳥。コシ、コシ。コシ、コシ、コシ。コシ、コシ、チムチュ、チムチュ。コシ、コシ。しょぼう。しゅぼう。しゅぼうか。違いますね、これはね。似てないよね。似てない。違いますね。全然。似てないですね。似てない。はい。じゃあ次、カラス。カルガ、カルガ。カガ、カガ。カラガ、カラガ。コルガ、コルガ。ヘレ、ヘレ。似てる？なんとなく似てるんです。なんとなく似てるにしましょうか。似てるはい。ちょっとヘレ、似てる。R が入ってるぐらい。あと日本語も似てるですね、カラス。カラス、カラだけ。とカルガ、カラ。そうですね。そうですね。面白い気づきです。まあ、なんとなく似てしましょう。じゃあ次。じゃあ、体の部位いきます。頭。バッシュ、バッシュ。カファ、カファ。バシ、バシ、カッラ、カッラ。バシ、バシ、ケレ、ケレ。ボッシュ、ボッシ助かい。助かい。どうかい。似てないですね。似てない。S で聞こえるね。S で聞こえる。L。L が、S に聞こえるけど、似てないよね。似てない。似てないします。次。髪の毛。such, such. チャッチ、チャッチ。チャッチ、チャッチ。shesh, shesh. うす。うす。us なの。なんか違うよね。伸びて、伸びて。伸びるが薄なタタル語ね。そうですね。モンゴル語でも成長するっていうのは、この字じゃなくて、うすですね。うす。うす。一緒じゃん。うす。成長するうす。タタル語もうすですね。髪が伸びるのは成長するとは言わないですけど。子供が成長してくださいっていうのはね。成長する。うせうせって言うんですよ。うせうせ。うせうせって、前アドのうっせいやっていう曲で、うっせうせって言うんですよ。ゲルナラをずっと成長して成長しろっていう意味だと思ってたんです。うっせうっせって思ってて、家族で笑ってました。でもそういう空耳アワー的な動画も面白いかもしれないですね。そうですね。似てないな。今のは似てないにしますね。似てないと思います。はい。はい。次、目。
göz, göz. köz, köz. Köz, köz. Küz, küz. nüt, nüt.似てない。似てないですね。似てないですね。似てないしま似す。てないですね。次。花。 Burun, burun. ブルン、ブルン。モロン、モロン。Burun, burun. はまる、はまる。どう似てない。似てない。なんとなく似てるじゃないですか。なんとなく似てる。うんなんとなく似てるのしますそうですね。いやなみ、なんと皆さんのグループのが似てるから、つられそうになりますね。一人一人違うとすごい不安になる。そうですね。どうします似てそうですねないかな似てないですよね、ハマるだか似てないか。やっぱり似てないですかはね。残念、寂しい。ら。残念です。次。口。Ağız, ağız. アレス、エレス。オーズ、オーズ。Ağız, ağız. あん、あん。アイベックさん、キリギリスを編むって意味ありますあれは恥ずかしいですけど、あります。ねあえ。こそうれ、か。エリカさんってご存知ですかわからないです。あ、これね、はい問題なんですよ。トルコで絶対言っちゃいけない言葉ですね。わかりました。ないない。はい、次、下。 Dil, dil. ティール、ティール。ティル、ティル。 Tel, tel. へひ、へひ。あ、似てる。似てる。似てるですね。似てる。なんとなく似てる。どっちかな。なんとなく似てる。なんとなくでしますね。でも、いい春、そうですね春だよね。なんとなく春、春。次、耳。Kulak, kulak. フラック、フラック。フラップ、フラップ。 Kulak, kulak. チフ、チフ。ちょっとそうです。似てないですね。似てない。残念ですね。残念、似ていない。でも、タタール語も違うんですね。いや、kulak 一緒。あ、すみません、最後の。ほら、ほら。kulak, チェ kulak. チェフはモンゴル語です。モンゴルだったんです。すみません。モンゴルだったんです。そう、タタル語一緒一緒。一緒ですね。すみません。で次、手。El, el. コール、コール。イリキ、イリキ。コール、コール。 Kul, kul. ガル、ガル。があるなんですね。次、指。Parmak, parmak. バルマック、バルマック。バルマ、バルマ。 Bormak, bormak. フォロー、フォロ違うんですね。違うなー。つられそうになりますね、皆さんに。ボロ、ボロバルマクっていうか。次、爪。 Ternak, ternak. ティルナック、ティルナック、ティルナック。テルナク、テルナク。 Ternak, ternak. ホムス、ホムス。似てない似てないな似。てないなんね。また、足。ayak, ayak. フッ、フッ、アヤク、アヤク。ボート、ボート。 Oyak, oyak. ふひ、ふひ。似てない。似てないですね似て。ないですね。うん似てないキルギス語も似てないですね、他と。ボット、ブット、似てるブットです。二つあるんですよ。あアヤク、あそうかアヤクとブット。違いは何ですか？キルギス語ってアヤクって使います？あります。通じますけど、でも、ボットの方が一般的です。アヤクは、地べたに近い方の、指に近い方はアヤクで、ブットは、太ももの方をブットっていう、桃とかの。比較的、心、心臓。 Yürek, yürek, kalp, kalp. ユレキ、ユレキ、ヘルプ、
help, Kukuruk, kukuruk, juruk, juruk. Yürek, yürek. ズルフ、ズルフ。うんする。似てる。ゆれき。ゆれき似てるよ。似てる、似てる。ちょっと似てる。ユレク。てか、キルギス語のココロックがその心にそっくりなんだけど。そうあ、心そうですね。ねあ、本当だ。そうそうそう。ククロックですね。キリストは。ココロククロックといと。うのは、この胸あたりをククロックと言うんですね。日本語もまた似てますね。似てますね。そう、タタラ語でもユレクとククレク。キュクレキ。胸胸はかククレク。あ、似てる似てる。うんそうですね。れをモンゴル語でも、そのバストの方は、フフって言いますけどね。フフ。あ、似てるんだ。じゃあ、これは、ズルフもなんとなく似てるにします。似てるにし似ます。てると思いました。似てる、似てる。なんとなく似てるけど、似てるというと、どっちかというと、日本語の方が似てる。日本語で、そう、心に似てますね。なるほど。びっくりしました。じゃあ次、肝臓、カラチェル、カラチェル。ジゲル、ジゲル、ボール、ボール。ボール、ボール。エゼク、エゼク、エゼク。似てないですね。エレクティコとばイリック、イイリック。リックはイリック。似てないね。似てないすみません、似てないにします。はいモンゴル語で腎臓はでもボールって言うんですよね。ボール。ああ、腎臓、ボブレッ腎臓ク。ボール。ボブレックだね。うん。ボブレック。ボールキルギス語なんですか？ V ロックというのがありますけど、ブレック。 V ロック。ブー。ブーは一緒か。ボー一緒ですね。うん一緒。はい、次いきます。天体です。太陽。Güneş, güneş. クヤシ、クヤシ。ふん、ふん。 Kıyaş, kıyaş. なる、なる。なる。なるか。似てないですね。ザクロのことなるっていうね。Hmm. ザクロのこと。ザクロのアナルというのが、はい。アナルとか。なるそうですね。モンゴル語でもアナルですね。あそうなんですか。そうなんだ。似てます。そっちの方がぴったりです。アナルでもペルシャ語じゃないんだ。かな。まあ、今度聞いてみましょう。ペルシャ語詳しい人。はい。次、地球。Dünya, dünya. ドゥンヤ、ドゥンヤ、ヤ、ヤル。ジェルシャール、ジェルシャール。 Dünya, dünya. Jir şarı, jir şarı. ですひ、ですひ。デルヒちょっとまた一人だけ違いますね。デルヒちょっとなんかに、 Delhi. なんか、モンゴル語、音節短いイメージあったけど、これ音節長い。はい。ですひ。どうしましょう？似てない。似てないかな。似てないですね似てないですね。ドゥンヤはアラビア語ですもんね。でもね。おーそうそう、アラビア語だから。見てない。じゃあ次、星。ユルドゥス。Yıldız. Hı. Yıldız, yıldız. ユルトゥス、ユルトゥス。ジルドス、ジルドス。 Yıldız, yıldız. おっ、おっ。あ、ですか。お、お、おはなんか、あれだよね。火とかだ。後で出てきますけど、草もあるけど、火。木の意味。火とか似てる。まあ、へえ。火ですね。ut. タタル語でut っていうやに火と、でも星の意味ないから似てないそうにします。ですね。似てないですね。次、年、年。yıl, yıl. il, il, ジル、ジル。 Yıl, yıl. オン、オン。ジュフ、ジュフ。ジルがあった。おうそっくりだ。ありましたね。やっとあった。あれです。2023年っていう時にジルは使いません。あそうなん一年そうですね。ファイルメンハリンゴロンオンですね。2023オン。私は3年間勉強しましたはジル使います。
あ、そうなんですか。はい。まあでも、そこで似てるしまう。 3年間勉強しましたね。3音っていうとちょっと変ですね。あ、使い分け使いを出があります。すんですね。違いがあります。まあ、ザタールクトルコ語は使い分けないもんね。いや、いいよ。はい。じゃあ次。月、月。I, I, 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 oi, oi, さ、さ、似てないね。さ似てないです。似てないですね。出ないですね。次、週。hafta, hafta, 減って、減って。Juma, hafta, hafta, otna, otna, 朝花く、朝花く。そう。似てないですね。似てないですね。ちょっとなんかだいぶ違いますね。違いますね。はい。次、日、日。gün, gün, キュン、キュン。kun, kün, kün, 売ってる、売ってる。違いますね。違いますね。otur, otur うっ gibi. とる、座ってっていう意味に。そうですか。座ってって感じ。次、朝。sabah, sabah, エティゲン、エティゲン。saat, ertemenen, irte, irte, うひょ、うひょ。ひょ、ひょ。似てないですね。似てないですね。なんとなく、hiro みたいね。öyle. なんとなく、そう言われるとそんな感じしますけど。似てない。はい。じゃあ次。昼、öğlen, öğlen, チューシュ、チューシ tuş, öğle, öğle, tuş, tuş, 売ってる、売ってる。うっ、うっ。ュ。なんとなく、おで始まるのは一緒だぜね。そうですね。ちょっとでも似てないですないですね。ね。はい。次。夕方は、夕方はアクション。akşam, akşam, キッチ、キッチ。geç, kiş, kiş, 荒い、荒い。違いますね。似てませんね。違いますね。晩、夜なんですけど、言えます。夜, 夜、ゲジェ。gece, gece, それは、キチェだな。キチェ。キチェ。tüm, tün, tün, ふん、しゅん、今、トンって言わなかった、今。そうそうそう、tün, しゅん、しゅ、しゅ、シュン。しゅん。多分似てる。似てます。旬、に旬って旬、似てます。シュン。そう、一緒。しゅん。そううんじゃあ結構夜中寄りの夜ですね。どっちかというと。そういう。シュン。じゃあ、ナイト。ちょっと似てる。ちょっと似てる。ちょっと似てるんです。はい。シュン、トゥン。似てる。じゃあ次。昨日、昨日。ドゥン、ドゥン。トゥヌギュン、トゥヌギュン。ゲチェ、ゲチェ、キシェ、キシェ。うちぐってる。うちぐってる。似てないね。違うな。似てない。似てないですね。はい。次、今日。bugün, bugün. ブギュン、ブギュン。 bugün, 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 bugün. うぬってる。うぬってる。似てないね。似てないですね。似てない。これはもう4言語全部ブギュンだから。もうつい部モンゴル語分って言いそう。はなんか、多そうという言葉が多そうですね。なんか、そうですねで始まる多い。うわ、多いですね。こうやって見ると。確か多に。いですね。多い。日本語にない発音ですけどね。
キルギス語も結構ありますよね。そうですね。ここでね。そうありますね。明日、Yarın, yarın. えて、えて、エルテン、エルテン、Irtege, irtege. Margash, Margash. うん、見て見てないですね。見てないですね。見てない。でない。次、自然現象で、雨、Yağmur, yağmur. ヤンゴール、ヤンゴール、ジャムゴール、ジャムゴール、Yağmur, yağmur. Boro, Boro. ボロ似てないですね。ボロ似てないですね。Boro. うん、 Buran. 次、雪、Kar, kar. カール、カール、ハール、ハーチ、Kar, kar. Sas, Sas. 似てないね。似てないですね。モンゴルはツァって発音なんですね。ツァ。さ、ありますね、あります。うんさ、さ。中国諸語はないですね、ツァは。ああ、さそうですか。ツァの発音ないよね、ツァジ施設もないです。そうですか。ないです。ええ、そう。ないです。 So, 発音改めていろんなことを知ります。そうああ、そうじゃあ次、風、rüzgar, rüzgar. シャマル、シャマル、シャマウ、シャマウ、Jil, jil. サル、サル、サル、シャマル似てない似てないシャマル、似てない。サル、似てない。じゃないですね。はい、ちょっと違いますね。ちょっと違いますね。うん、残念です。残念。次、山、Da, da. ター、ター、トウ、ト Tau, tau. オール、オール。ううん、ん、似てないけど、ウ、似てないですね。これなんかウルダーってあるじゃん。Hmm. ウルクペクって昔、チムルの時代にいた最初、ウルク、偉大なって意味だね。ウルク、ウルク、ウルク、ダメか。出ない。 Night. 出ない。はい、次いきます。川、Nehir, nehir. デリア、デリア、バリア、バリア、Yılga, yılga. ゴス、ゴス、モロン、モロン。二つあるんですね。私の知っている限りだと、ゴスの方がモルンよりやや小規模ちっのようなイちゃいですか。メージですけど、はい、もしかしたら間違ってるかもしれない。はい、でも、このまま読むと、ゴールに似てるじゃないですか。ゴス、ゴール、Hmm. GOL、ゴール、ゴール。ゴス。ゴールという意味ですか？ゴールっていうのは、チュルク諸語でゴールとかキョールっていうのは湖って意味なんですよ。お後で出てきますー、けど、そうなんですか。ちょっと似てるなと。似てるっていうか、まあ、水つながりです。そうですね。へちょっと無理ですね。え。難しいですけど、でも難しい。そういうつながりがあるんですうね。ん、じゃあ次、海、Deniz, deniz. デゲス、デゲス、デニス、デニス、Dingiz, dingiz. ダサい、ダサい。テンギス、テンギス。おー、ティンギスはありました。同じよな。ティンギス・ハンですもんね。ティンギス・ハン。は一緒。これは一緒。一緒にしようん。い。う。両方ともダライっていうのはダライラマのダライですかね。あ、そうですね。 Allah. ダサい。でティンギスはチンギス・ハンのチンギス。よかった。次、湖。Göl, göl. キョル、プール、プール、Kül, kül. ノール、ノール。言ってないですね。似てないですね。でもなんか、ヌールって言葉、ロプノール、ロプノールって地名あるけど、多分、もしかしたら、このノール
ね。かな。ヌール。アラビア、光って意味がヌールだけど、ノール。ヌール。うん。わかりました。似てないにします。次。はい。泉、チェシメ、チェシメ、ブラック、ブラック、bulak, bulak, シシメ、シシメ、ボザク。ボザク。ボザック。これ、L じゃなくてザなんですね。ボザック、かなり発音ですね。ボザク。ボザック、ラ。ザック。ボザク。ボザック。ボザク。ボザク。ブラックと一緒でいいかな。ボラック、似てる。似てると思います。エイベックさん似てます。似はい、てるアイベックさんの、ははい、アイベックさんの発音がすごく似ていたと思いました。似てるしカタログでもあります。ブロック、ブロック使う。よし。似てるのが出ると嬉しいです。次、空。Gök, gök, gökyüzü, gökyüzü. Asman. asman, Kük, kük, gökyüzü, gökyüzü. Tenger。Tenger。似てないですね。なんか。Tenger。 Finger. なんか、タンルに似てるの、タンル。神様ああ。かな。Tengri. タンル、そう。モンゴル語で、なるほど。ちなみに何ですか神様はモンゴル語で。ボルハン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 。後で出てきます。実は。はい。そうか。じゃあ次いきます。木。Ağaç, ağaç. Yagaç. Yagaç. Derek. Derek. ダラ、ダラ、Ağaç, ağaç. もっ。もっと違いますね。ちょっと違いますね。違うね。じゃあ次。花。Çiçek, çiçek. Gül. Gül. グル、グル、Şeşek, şeşek. Gül, gül, gül. つつく。つつく。ちっちゃく。一緒、一緒やね。一緒。ちっちゃくと。チチェクと。ちっちゃく、シェシェク。カタル語に近いです。絶対似てますね。近いですね。背の発音前からシェシェク。ああ、なるほど。はい、次。草。ot, ot. オッチョップ。オッチョップ。チュープ、チュープ、ulen, ulen. うす。うす。違います。違うな。違いますね。カタール語ウーランだからウで始める。ちょっと似てる。違うかも。違いますね。次いきます。冬。Kış, kış. ペシ。ペシ。フィッシュ、フィッシ Kış, kış. うぶす。うぶす。違いますね。違いますね。次。春。İlkbahar, ilkbahar. バハール。バハール。ュ、ジャズ、ジャズ、Yoz, yoz. 変わる。変わる。違いますね。違いバますね。ハルに似てるんじゃないですか。違いますね。バハルに。バハールの反対。バハール。似てる。バハール。でも違うよね。バハール。似てる？違いますね。なんとなく似てるにします？じゃあ、なんとなく似てるにします。なんとなく。夏。Yaz, yaz. やす。やす。ジャイ、ジャイ、 J, J. ゾン。ゾン。違いますね。違いますね。次、秋。Sonbahar, sonbahar. Güz, güz. キュース。キュース。クース、クース、 Kız, kız. なまる。なまる。
似てない。似てない。似てないっす。はい。バハル似てるね。まあ、ハワイ似てないよな。なんか、音節長いよ似てな。ない似てない。次、肉。エッ、よし。よし。et, gush, gush. イッ、イッ、マッ、マッ。まあ、違似てないですいます。ね。違いますね。次、小麦。ボーダイ、ボーダイ、僕大。僕大。Budai, budai. ボドイ、ボドイ。ゴリ、ゴリ、ボーテ、ボーテ。ブーテ。ブーテ。ボドイ似てる。ブーテ。似てる。似てる。そうですね。やっと字がやっと。近くなった。なって、似てます。ブーダイ。でも、なんかブーダイ。クルッシュって言ってたじゃないですか。クルッシうん。ュ。一個目は、ゴリシはなんか小麦粉の方かと思います。小麦、粉。お米はそうですね。あ、そうですか。お米はまた別の言葉があるんですけど。あ、グリチってね。そうそうそう。グリル。グリ、そうそう。次いきます。お米。はい。ピリンチ、ピリンチ。グルチ、グルチ。クルッチ、クルッチ。ドゥグ、ドゥグ。ボタ、ボタ。ちょっと違いますね。ボうん、違いダイますね。に似てないこのボダイ。ブダイとブダーは似てますよね。似てるですね。うん。小麦とコネでも多分意味は違うと思います。ボタイとボタに、言葉は似てるけど、多分意味は違うんじゃないかなという気がします。ちょっとこれ難しいですね。難しい。ちょっと違うかな。違いますね。次、玉ねぎ。ソアン、ソアン。ピアス、ピアス。ピアス、ピアス。ソアン、ソアン。尊厳、尊厳。似てる。タタール語とは少し似てますね。尊厳。なんとなく似てるしますか。尊厳。なんとなく。似てます。そうですね。次、リンゴ。エルマ、エルマ。アルマ、アルマ。アウマ、アウマ。オルマ、オルマ。アジャム、アジャム。似てる。似てるね。あれ。そう。似てるかなと思います。似てるですね。これ、ハンガリー語でもアルマっていうらしい。まあいい。聞いたけど。次、塩。トゥス、トゥス。トゥース、トゥース。トス、トス。トゥス、トゥス。ダウス、ダウス。似てる。似てる。タウス。なんとなく似てる。なんとなく似てますよね、タウス。本当ですか、そうか。全然意識したことなかった。ダウス。タウス、トゥース、タウス、トゥース。なんとなく似てるかもしれないですね。タウス。似てる、なんとなく似てるにします。なんとなく似てるかもしれない。次。砂糖。シェケル、シェケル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 。1センチヘル。1センチヘル。似てるよ、似てるじゃん、なんとなく。シェケル。砂糖は粉の砂糖、キャンディーじゃないですね。違いますよ。粉の方です。だったら1センチヘルで、キャンディーの方はチヘルっていうこと。でも、キャンディーでもシェケルですよ。ああ、そうですか。ね。エミレンダ。一緒。一緒。だから一緒にしましょう。じゃあ似てます。一緒ですね。一緒。似てる。チヘル。似てる。ですね。次、蜂蜜。バル。ヘセル。ヘセル。バル、アセル。ボール。ゾゲンバス。ゾゲンバス。バールは一緒だけど、このゾゲンが。ゾゲンってどういう？ゾゲンは8、B。の8です。だから、アルバルみたいな。蜜だけはバールなんですか？そうだと思います。なかなかバルって言ったらもう、蜂蜜、ゾゲンバスのことかなって私は日常生活でそう理解してしまったので。
似てるにしましょう。そうですね。似てると思います。似てるうん。一緒。はい。次、牛乳、suit, suit, スート、スート、スーツ、スーツ、 suit, suit. そう、そう。おー、似てるじゃないですか。T がないけど。食べ似てるで。物系は少し似てきました。似てますね。はい。次、ヨーグルト。yogurt, yogurt, ケテク、ケテク。アイラン、アイラン、 yogurt, yogurt, qotiq, qotiq. たらく、たらく。タラク。違うね。うんタラクって言ったら、串のイメージですね。そうそうそう。タラク。タラク。馬乳酒はあやらくって言いますけどね。バニューシュがアイランあやらく。だから、キルギス語のアイランとちょっと似てる。似てますね。はい。すごい気づきですね。ちょっとこれは。はい、ありがとうございます。嬉しいですね。嬉しいな。次、水。su, su, スー、スー。そう、そう、 su, su. スーッと言いたくなるけど、押す。押す。逆。逆だ。逆。うっすこれはなんとなく似てるにしましょうか。なんとなく似てる。なんとなく似てみましょう。はい。次。お茶。 chai, chai, チャイ。チャイ。チャイ、チャイ、 shay, shay. さえ。さえ。同じですね、これ。外来語ですもんね、これね。チャイ。同じ。うん、ます。うん、次。お酒。 içki, içki, rakı, rakı. アラク。アラク。アラ、アラ、 Orakı, orakı. ある日。ある日。アラ少し似てますね。少し似てますね。なんとなく似てます。なんとなく似てるにしましょう。次、色。まず黒。 Siyah, siyah, kara, kara. カラカラ。カラ、カラ、 Kora, kora. 春。春。似てる。似てる似てる。腹って言ってほしいんだけど。腹。そうですね。腹。一緒一緒。これはどっち似てる似てると思います。似てる。なんとなく似てます。なんとなく似てるにしましょう。はい、次。白。 Beyaz, beyaz. Ak, ak. アク。アク。あ、あ、 Ok, ok. サガーン。サガーン。違いますね。違いますね。次。赤。 Kırmızı, kırmızı. Kızıl, kızıl. ケゼル。ケゼル。カズル、カズル、 Kızıl, kızıl. オラン。オラン。ウラン。これ有名ですもんね。ウランバートルのウランですよね。そうです。あ、そうなんです。そうなんです。赤い英雄という都市名赤い英雄ですよね。Ulan Batır. Aka, Kızıl Batır. 今回のやつで載せてませんけど、英雄はバトルってトルコ語でも通じますよね。バトル。Batır. 同じですね、そこは。そうですよね。一緒です。バトル。バトル。次、青。 Mavi, mavi. Gök mavisi, gök mavisi. Kök, kök, zenger, zenger. Kök, kök, Zenger, zenger. Küktüs, küktüs. コフ。コフ。センクル。センクル。一緒だ。二つとも一緒だ。すごい。すごい。二つとも一緒ですね。よかった。フクっていうのは空って意味はありますか？さっき出てきたはないか。空の場合はセンクルの方が使う気がしますね。ゼンゲル。なんとなく。コフの方がもうちょっと濃いようなイメージ。色がもうちょっと。そう。ゼンゲルが薄くて、ライトブルーで。じゃあ逆や。キョクが空の色？そう。キョクは、空色。でも、ホフテンゲルとも言うか。ゼンゲルは青です。ホ
まあ、北天ゲル。そうですね。北とも言うか、空の色。でもまあ、一般的なイメージとして、ツェンケルの方がちょっと薄い気がしました。全ケルの方が薄いよ。ちょっと薄い気がしました。ウイグル語。ウイグル語で。ライトグルだ。あでも、タタラ語で逆逆。あセンケルは青、ククトゥス、空色。うん薄い。次いきます。黄色。サル、サル。セレク。セレク。あ、このサル、サル、そう。サル、ソル、ソル。シャル、シャル。おー。一緒。シャルって言ってほしかったな。似てる。似てる。アイベックさんがいなくなっちゃってる。アイベックさん。アイあ、ベックはい、すいさん。ません。はい、シャル。すいません、戻りました。モンゴル語シャル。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 サ似てますかサル。サルとシャルは似てますね。似てます。似てるんしよう。はい。はい。次、緑。はい。Yeşil, yeşil. イエシル。イエシル。ジャシュ、ジャシュ。 Yeşil, yeşil. ナガン、ナガン。似てないね。似てないですね。似てないですね。似てないですね。次、 Alexandra. 金属。金。Kim? 金。 Altın, altın. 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 Altın, altın. Altın, altın. アルト、アルト。短いけど似てる。似てます似ね。てます。似てるにしますね。似てます。似てます。次、銀。 Gümüş, gümüş. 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 Gümüş, gümüş. Gümüş, gümüş. モング、モング。似てないな。似てないですね。似てないですね。じゃあ次、銅。 Bakır, bakır. Miss. Miss. Polo, polo. Cez, cez. Bakır, bakır. ポルル、ポルル。似てるカタル語に近いような気がします。バック。フォレス。ポルル。ちょっと違いますよね。違います。ポルル。似てない。ちょっと違うか。似てないですよ。似てるか。はい、次。鉄。 Demir, demir. Kömür. Kömür. Temir, temir. Timir, timir. トムル、トムル。おー、一緒だ。一緒ですね。そうですトね。ムール。一緒。一緒ですね。トムール。ウイグル語のトムールにそっくりだ、トムール。うん次。石。 Taş, taş. タシ。タシ。 taş, taş. Toş, toş. チョロ、チョロ。チョル。似てないですね。チョル。似てないですね。違います。次。ダイヤモンド。 Elmas, elmas. アルマス。アルマス。 Almaz, almaz. Olmaz, olmaz. アルマツ、アルマツ。一緒だ。一緒ですね。一緒ですね。キルギス語とは書き方も一緒でしたね。ね、本当そう、一緒。そっくりですね。 Olmaz, そう。嬉しい。タタル語でも一緒ね。タタル語に似 Olmaz. てる。次。神様。神。 Tanrı, Tanrı. フダ。フダ。 Koday, koday. Temir, temir. Huday, Huday. Tengri, Tengri. オルハン、オルハン。オルハンっていう名前、人の名前ありますよね。トルコああ、系で。そうですか。神様っていう意味なのかな。それすごい興味ありますね。うん。でも似てません。似てないですね。似てないですね。次、認証ですね。一人称。私。 Ben, man, man. Man, man. min, min. B、B。おー
なんとなく。なんとなく似てるね。ベン、ビ、ビ、ミ、ミ、なんとなく似てるにしちゃっていいんかな。しよう。そうですね。でも、なんとなく。どっちかというと、ビーズの方に近いですね。ビーズ。ああ、ビス。なんか私の、モンゴル語で私のっていうときは、ミニーってなるので、なんとなくこう、M が出てくるなって今思いました。私のはミヌ。ミニ。似てるね、ミヌ。似てるあ似てますね。醤油角今日やらないので、はい。残念ですけど。はい、次、君。サン、サン。サン、サン。セン、セン。シン、シン。チー。あなたの場合がタ。ああ、なるほど。違います。違いますね、ちょっでも、とね。チー、なんとなく似てないチー、シチー、シー。ー。なんとなく似てるにするなんとなく似てるにしますね。次、彼、彼女。お、おう、おう。合う。合う。う。てる。です。似てない違うかな。ちょっと似てないですね。似てないですね。私たち。ビーズ。ビース、ビース。ビーズ、ビーズ。ビズ。ビッ。そっくりだ。なんとなく似てきてる。なんとなく似てるかな。似てますね。次、あなた。シース。シーズ。シース、シース。シース、シレ、シレ。スス。スス。た。違いますね。違いますね。違いますね。次、彼ら、彼女ら。Onlar. Onlar. ウラー、ウラアラー、アラー。Olar. Olar. テッド。ちょっと違いますね。違いますはね。い。次、人。Adam. Adam. İnsan. İnsan. Kişi. Kişi. アダム、アダム、インサン、インサン、キシ、キシ。アダム、アダム、インサン、インサン、キシ、キシ。Kişi. Kişi. Edem. Edem. うん。ちょっと違いますね。猫って書いてますけど、これ男です。すみません、男。Erkek. Erkek. エル、エル。エルケーキ、エルケーキ。Ir. Ir. Irot. Irot. Ir kişi. Ir kişi. エルクテ。一緒ですね、エルは。一緒ですね。エル一緒ですね。すごい。素晴らしい。次、女、女性。Kadın. Kadın. アヤル、アヤル。アヤウ、アヤウ。Hatun. Hatun. Hatun kız. Hatun kız. M クテ。違いうかなますね。M って言わないですもんね。次。父。 Baba. Baba. Ata. Ata. ダダ、ダダ、あた、あた。アタ、アタ。Eti. Eti. Ota. Ota. ああ。と、ちょっと違いますか？アイベックさんどうですか？違いますね。次。アバーはありますけど、違いますね。でも、じゃあ、一緒だけど。アバーか。モンゴル語の縦文字でお父さんって書くと、アーボーって確かなるので、少し似てる。そうですね。アボーって書く。少し似てるのかもしれないですけどね。ちょっとわからないですね。キリストで方言では赤のことをアバーと言うんですけど、そっちはちょっとモンゴル語のアブに近いですね。そうですね。近いですね。じゃあ、面白いです。方言としてはアバーあるんです。
なんとなく。なんとなく似てるにしました。ありがとうござい格上げ。ます。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。次、母。 Anne, anne, ana, ana. アパ、アパ、アナ、アナ。 apa, apa, ene, Eni, eni, ona, ona. エイジ、エイジ、エフ、エフ。よし、よし。エジェ、 Ece mi? Hmm. Ece, はそうですね。違う J にちょっと似てるかもしれないですね。ちょっとここは、これも。どうしましょう、アイベックさん。似てる、似てない。似てないですね。似てないにしますね。はい。次、兄。 Ağabey, ağabey, abi, abi. 赤、赤。ake, baike. Obay, obay. あ、あ、あ、赤、あ。ちょっと似てる。そうですね。うんちょっとちょっと似てますそ。の赤、似てますね。Hmm. 姉、姉。 Abla, abla. へで、へで、あちゃ、あちゃ。Ece. Opa, opa. いくち、いくち。Ece と一緒。ちょっと似てるえちょっとなんとなく似てるしますね。ちょっそうそうそう。と似てます。アシャ、エジェ、エシ、似てる似てる。弟。Ototo. 弟。Erkek kardeş. Erkek kardeş. いに、いに。 ini, upe. Ene, ene. ルー、ルー。似てないにします。似てないですね。次、妹。 Kız kardeş, kız kardeş. せげる、せげる。 Karandaş, singdi. Singel, singel. アヘンド、アヘンド。似てない。似てないでうすね。ん、似てないですね。次、友達。 Arkadaş, arkadaş. Dost, dost. ドスト、ドスト。あぎね、あぎね。 Dos. Dus, dus. İpteş, İpteş. ナイツ、ナイツ。似てないにしま似てす。ないですね。はい、次にちょっと形容詞と動詞と数詞があります。ちょっと少しだけやりますね。美しい。 Güzel, güzel. チライラク、チライラク。 Poz, çıraylı. Matur, matur. Güzel, güzel. はい、はい。かわいい。Çıraylı. グザル、ちょっ違と、う。グザル似てるグザル。グザル。似てない似 Güzel. てないね。はい、次。良い。 İyi, iyi. 薬師。薬師。 Yakşı. Eybet, eybet. Yaxşı, yaxşı. サイン、サイン。似てないで似す。てないですね。次。大きい。 Büyük, büyük. ブユク、ブユク。チョン、チョン。 Çong. Zur, zur. トン、トン。トン。なんかチョンと似てないチョン。似てるね。チョントンチョンかな。似てる似てる。チョンとトン似てます似てる。なんとなく。めっちゃ似てる。なんとなく見てます。なんとなく似てますトね。ン、トンチョン、トン。チョン、チョン。トン、トン。チョッキベだね。チョットン。次。小さい。 Küçük, küçük. キチキ、キチキ。 Kiçine. Kışkine, kışkine. ジュジュク、ジュジュク。お似てます。似てますね。似てるね。ちょっと似てるね。キチック、ジジック。似てます。チュチュ似てる。チュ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 トルコ語でジジイだけだと可愛いあー。ちっちゃくて可愛いイメージありますね。はい、次、硬い。 Sert, sert. カッタク、カッタク。 Katı. Katı, katı.
と、ふと、ふと。一緒一緒だ。一緒一緒ですね。一緒ですね。うんこれ日本語に近いんですよね。硬い。硬、硬はいはい。おー、うんへー。そうですね。そうそ。硬いう数少ない、へよく似てる言葉です。ー。うん次、暑い。sıcak, sıcak. ıslak, ıslak. Isık, ısık. Kaynar, kaynar. Issı, ıssı. халуун, халуун. 違いますね。違いますね。寒い。Soğuk, soğuk. soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk. Salkın, salkın. 不一定、不一定。すごい。違う。違い違いますちょっと違いますね。違いしますね。次。涼しい。 Serin, serin. salkın, salkın. Salkın, salkın. Salkınşa, salkınşa. セルン、セルン。セリーンですね。これはトルコ語と一緒ですね。セリーン、セリーン。面白いです。面白いですね。トルコ。はい次。これ動詞なんですけど、チュルク諸語だと、動詞の語感だけ喋ると命令形なんですよ。なるほど、なるでほ、ど。モンゴル語の場合はどうなんですかね。命令形になりますそうなるので、辞書に書かれている書き方にしています。あーなので、で見るだと一応見ることっていう感じになりますね。今、あー今呼ぶのは命令形にしようと思うんですよ。あ、わかりました。命令形で、じゃあ言う、はい見なさいっていう感じですね。そうですね。はい。わかりました。 Bak, bak. Gör, gör. から、kör, kör. Körü, körü. Para, para. Kür, kür. 春、春、打つ、打つ。似てるよね。似てる、似てねる。。カール似てると思春う。そうそう。似てますね。似てます。はい次、聞いて聞く。け Dinle, dinle. anla, anla. Ogu, ogu. Tınla, tınla. ソンス、ソンス。似てないね。違います。出ないですね。サウンドって聞こえたけど、音ってね。次、話す。話せ。Konuş, konuş. sözleş, sözleş. Söyle, söyle. Söyleş, söyleş. やる、やる。ちょっと違いますね。違いますね。次、食べる。 Ye, ye. ye, ye. Gel, gel. Oşa, oşa. イッド、イッド、 ye. 英語じゃないですけど。イッド。 eat 英語みたいですね。eat 食べろ。食べる、イッド、イッド、イッ似てる似てない。ye に似てるでしょ少し。yeに似てる。ちょっと似てるにしようちょっと似てる。ちょっと似てる。次、行く。行け。 Git, git. cat, cat, bar, bar. Baru, bar. Bar, bar. Git, git. やお、や似てないね。お。似てないですね。バールにちょっと似てる。やお。違うな。違うな。次、何々が必要ですっていう表現ですね。 Gerek, gerek. Kirek, kirek. Gerek, gerek. Kirek, kirek. ヘルフテ、ヘルフテ。 Kirek, kirek, kirek. 似てるちょっと似てますね。似てます。似てるにして似てます。はいはい開く。手がないと遅くね。開く。なんか、ヘルフだけでというとなんかちょっと違いますね。次。そういうふうな使い方もあります。ちょっとこの場合は。はい。トルコ語、トルク系だと、何々にあるっていう表現とないっていう表現があって、はい。モンゴル語にもありますかね。あります。じゃあ、物があるとかそういうことそうです。物がある。人がいる。了解です。了解です。var, var. bar, bar. Bar, bar. Bor, bor. バエン、バエン。
似てるバール。似てる。いや、似てない。似てない。これそうそう。バールとバイン。バイン。バイン。似てどう思いますか？似てない。バーが一緒だから、ちょっと似てる。ちょっと似てる。なんとなく似てるでしいや、ょ。ちょっと似たいな。ちょっと。はい、ちょっと似てます。はい。次、ない。よく、よく、よく、よく。よ、よ、よく、よく。バイホク。バイホク。似てないですね。似てないですね。これ似てないですね。はい。じゃあ、最後になります。数詞です。なんか見た感じ似てないなと思ってるんですけど、このチュルク諸語が似てるところをぜひ楽しんでください。1、ビール、ビール。ビール、ビール。ビール、ビール。ベル、ベル。ネク、ネク。似てる？似てないですね。似てないです。似てないですね。うん。次、2、行き、行き。き、き、駅、駅。行け、行け。入る、入る。似てない。入る、入る、入る。入る、入る、入る。入る。違います。次、違います。3、üç, üç. うち、うち。うち、うち。Üç, üç. ゴロ、ゴロ。似てないですね。似てないね。似てない。次、4、Dört, dört. トゥッ、トゥッ。トル、トル。Dürt, dürt. ドゥル、ドゥル。おお、似てる。おー、今似てたよね。似てる少し似ね。てますね。似てるね。もうね、思いっきり似てるにします。ドルトにしか聞こえなかったわ、今。あ、ドゥル。ドル、ドル、ドル。はい。次、5、Beş, beş. ベシ、ベシ。ベーシ、ベーシ。Bir, bir. タオ、タ似てないですね。オ。違いますね。ね次、6、Altı, altı. アルテ、アルテ。アウト、アウト。Altı, altı. ゾルガ、ゾルガ。似てないですね。似てないですね。次、7、7。Yedi, yedi. やって、やって。ジェティ、ジェティ。Jidi, jidi. 出そう、出そ似てないですう。ね。似てないですね。次、8、Sekiz, sekiz. セッキス、セッキス。セギス、セギス。Sekiz, sekiz. ナエン、ナエン。ナインに聞こえるんだけど、英語のナインに聞こえるんだけど、言ってないですね。次、9、Dokuz, dokuz. トックス、トックス。トゴス、トゴス。Dokuz, dokuz. ユス、ユス。ユース。100に聞こえますね。100に聞こえますね。トルコ語の100がユースなので、100に聞こえますけど、違いますね。次、最後。10。On, on. オン、オン。オン、オン。Un, un. アラブ、アラブ。アラアラブアラブでした。アラブに聞こえますね。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい楽しいけど、集計結果を発表します。チュルク諸語とモンゴル語似てる単語、20%。なんとなく似てる 17%。合わせて38%。似てない全然似てない。 62%。なるほど。